ゆうやてん、ぽえてまん、ありか。今日身長何センチ持ってる？約10センチ。12ぐらいじゃん。今回こんな感じです。視聴者の皆さん、アミカの方がちっちゃいんで、はい、そうアミカがスーツ履いて、私がペタンク履いてる時が多いんで、あのアミカの方がでかく見えるんですけど、私の方が2センチ高いです。そうです。いつも10センチぐらいのヒールをね、毎回履いてるんで、ね。で、私は毎回2、3センチのやつしか履いてない。そうそうそう。で、次僕が同じぐらいの履いてる。それはでかいしかないやん。え、むし男子にも買ってしまうからやめたんで。スニーカーやかい。一人だけ160だからな、ほんまに。やめて。なんか関係ないんですけど。関係ない。ない。今回また女子でちょっと男子分に検証を行いたいと思います。はい、ポーレスの男子分ってめちゃくちゃ優しくね。優しい。うん、優しい。なんでも許してくれる。キレイしおらんよね。優しさがほんまなのか、あちょっと見ていきたいんで、今回やる検証、もし女子メンバーが取り返しのつかないミスをして泣いていたら許される説。取り返しのつかないミス、はい、やっぱりちょっとしたミスはみんなあるやん、例えばちょっと返信が遅かったとか、うんうんうん、そんなんだったらあると思うんやけど、ほんまにそれって許してくれるのっていうミスを今日行います。やば、わかった。で、泣くんですか？今日取ったデータ消そう。あ、それでもいい。そう、ネタやったらいいんですけど、ほんまに消したらほんまに怒られる。ほんまに消すのは却下。なんで今回はちょっと段階を踏んでレベルを上げていきたいと思います、はい、まずアミカちゃん、はい、毎回事務所来たら企画ミーティングっていうものをするんですね、はい、その時にアミカちゃん企画考えてきてないと。おあるあるですね。でもあるあるなんですよ、うん、もう一番しやすいミス。そうね、一番しやすいミスなんで、それですぐ許してくれたなと思ったら、もう一個やっとしてね。わかりました。若葉ってモバイルバッテリー大量に持ってる。持ってますね、うん、借りることパターンあるやん。はい。で、現に今私借りてるね。おお、あ、そうなんや。そう、借りてて、あのアミカがなかったらちょっと貸しちゃったっていうのも、もうあんま貸しも出ておりますへ、今日タイミングいいよ。これをやりたくてちゃんと言ってやろうや、偉い。なのでアミカちゃん、はい、エンちゃんから借りたんですけど、はい、なくしちゃって、なくしちゃって、なんかどっちもやばいです。どっちもおかしいし、なくしてもやばい。やばい。で、それが第一段階。はい、第二段階は私、はい、あの事務所に MacBook あるんですよ、はい。みんなが使うみんなの MacBook があるんですけど、ぶ、はい、っ壊します。第二それですか。第二それです。まあまあですね。まあまあやばい。これが第二段階。じゃあ第三段階なんでしょう。それ以上。パソコン壊してよ。で、事務所勝手に引っ越しのあれしちゃった。やばいやん。M でしたね。なんだかんだこの3人だから一番ドジっ子なんですね。そうですね。なので今回何壊すの？やばそう、やばそう。終わった。撮影使ってこちらのカメラを壊した手で、うちらの命、あ、私らの命です。今使ってるカメラもあるんですけど、これはメインで一番使ってるんですね。お高いやつよ。こちら100万円です。私がカメラ撮りに行ってって MC お願いするんで、うん、こっちに来るときにぶつけたとか落としたっていう理由で壊した、はいはい、うわフェイクでひび入れたいなここ。ただ壊したなくしただけじゃダメなので、離縁してください。あ、泣いたら許さない。そう、泣いたら許さない。一番泣き、泣くの上手やろ。泣くの上手やろ。MC の泣き顔は許しちゃうと思う。そう、許しちゃうと思う。特に太郎。早速やっていきましょう。せーの、レディゴー。こちら、若葉のモバイルバッテリーです。なくしました。なくしましょう。なくしちゃってって、ここで白く充電したの。強っ。お前のせいで、ごめんて。今日一日最悪です。うわ、ハオルモのせいで。じゃあハンター集合。ハンター集合。LINE で、みんなの、あのグループで企画を集めていただきます。はい、集合。お座り、お座り。今日を、やる企画。うわ、めっちゃごめんなさい。何してた？も、え、もうモンハン？ごめんなさい。モンハンで企画考えるのはダメよ。考えるとよ。え、みんな考えてきた普通に。あるある。考えてきた。まあまあまあ、まあ、しっかり、まあ、うんうん。モンハンはね、で、眠くなったとこ。あの、やって、終わって。もう終わったから。
朝までやった大丈夫だった消耗品やから、うん、俺もスピーカーに憧れてるし、なくせなくせ、俺もお前のスピーカーに憧れてるし、それちゃうで、それちゃうで、珍しいタイプの、それちゃうで、もうなくせなくせ、いいよいいよいいよ、俺仮にもうマジ私の、優しい、そうじゃん、じゃあ吉本さん、じゃあその実は三本を取れそうなの、それ取る、その三本のうち MacBook って使う。MacBook あれで使う、あの使う机出した時に前に出る、多分若葉かな、俺が何するか言わんけど、まあ使う、ちょっとみんなにやりたいことあるんですよ、クイズ計画もう今、いや、どうしたカレーパンなんでそうだった。いやもう行ける。何回も試してんねんけど。これ今借りてて、その1週間ぐらい借りとってんねんけど、使わなくなってて。なんで？え、水の中落としたりした？水の中落とすはないか。なんか水だったらある。水だったらそれはある。コップとかあった。落としたことないんやけど、うん、投げちゃって。投げちゃった。全て投げちゃって、で、あとメインもこのマックブックで遊ぶようになっちゃって、ちょっとなんか、ペッと投げたと思った。なんで投げた？遊んでたら、もう壊すのになっちゃってたけど、それは、ベンちゃんが良くないね。ベンちゃんが、多分それはMacBook。 もう今日は太郎はすごい女の子を泣かすんだね。ひどいわ。ちょうど新しく買い替えたらいいんちゃう。古い機種はそれ、古い機種はそれ。マックって2年使ったらちょっといい。せやんな。いや、猫何するかわからんもん。確かに確かに。他の人もそうそうそう、他の人経験やと思ったら猫好きやから。そう、猫じゃらし。まあでもあの次から一応メンバーの MacBook だから、それだけ。せやな、そのメンバー気をつけて。よかったよかった。ごめんな。うん、MC カメラ持ってきてくれ。あ、OK。 あ、これ MC だけをやりたいって言ってくれ。ほら、俺ら3曲いける？大丈夫、全然大丈夫、全然大丈夫、大丈夫。
30カメラあたりありがとうございます。あ、そう、ライト撮る。一応俺、修理とか出しとくわ。あ、いいよ、やっとくやっとく。一応、あの企画からやった、得した。もういらんやん。あ、もうちょい行くなってもいいですかね。よし、じゃあ誰からの企画を取りますか。あ、録音してやる。あの、説明するわ。ほら、何が来ます。どうしよう。え、あ、ハンだ。ハンやったら、あと10分。カメラ落としちゃって。え、カメラ落としちゃって。カメラ落としちゃった。カメラ落としちゃった。アルファ、俺たちアルファちゃんが、俺たちアルファちゃんが、どう落としちゃった。いや、ボンって下に落としちゃって。どうしよう。どうしてるの。つくつく。画面が無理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 。ちょっと確認した方がいいと思う。いや、いいよ、確認。データ破損とかしたらちょっと怖いかな。結構衝撃与えちゃったかも。あまりだかっこよく映ってる。面白かった。おい、あ、じゃあカメラの不具合関係ないやろそれ。俺ブサイクが映ってる。いや、いけない。あ、じゃあ、なんか戻ってるわ。不具合関係ないやろ。不具合関係ないやろ。いける。あ、いける、いける。あああ私も壊しちゃったし、今日はこの日やわ。やるんかい。ほんまにごめんなさい。ほんまにごめん。MacBook も。え、企画考えてるんですよ。ちょっと落とすつもりだって。別にその MacBook も壊すつもりでやってるわけじゃなかったんやけど。壊せるつもりはなかったんやけど。女の子ってガラスの。ガラスのハートやっぱり許され、やっぱ女の涙って最強って言うからさ、許してくれるんかなと思って。泣いちゃった。泣いたら、あ、カメラ撮れてる、撮れてる、撮れてるか。おお、ちょうどレッグ待ってんなこれな。おお、行きまーす。なるほど、焦ったー。終わりだ、焦った。やっぱり女の武器って涙やん。一緒。泣いたら何でも許される説、立証されました。皆様ぜひ彼氏やスキピ怒らしたら泣いてください。泣いてください。絶対に盗んだ。絶対に盗んだ。はい、こんばんは、フォーエイト。12月28日にフォーエイトカーニバルショー、2023年12月28日 in フェニーチェ堺を開催することが決まりました。去年のテーマは絆というテーマだったんですけど、はい、今回はショーというテーマでございます、はいはい。今年もアーティスト活動や YouTube 活動、さまざまなことにチャレンジをした48ですが、今年はさらなる飛躍、そして飛び立つという意味を込めて、絆から、ショーというテーマに、変わりました。いいですね。そして今回の48カーニバルは12月28日木曜日16時開場、17時開演の1回公演となっております。1回だけだよ今回は。ライブを開催するにあたって、なんと今回もライブグッズを販売することになりました。よっしゃ、ありがとうございます。ありがとうございます。
このね、グッズ販売なんですけども、10月1日の夜20時から10月11日11時までの予約販売になります。はい、予約しないといつでも買えるっていうわけではございませんので、そこの方ご注意お願いします。お願いします。なのでね、ライブに欠かせないペンライトとか、まあ、タオルとか、うん、ぜひみんな買ってほしい所存でございます。なんでね、要チェックでお願いします。お願いします。そして次にチケットに関してなんですけれど、チケットの販売は10月14日の20時からメンバーシップの方限定で販売を開始します。はい、そして一般の方の販売なんですけど、次の日の10月15日の20時から一般の方もチケット購入できるので、ぜひちゃんとチェックしてみてください。お願いします。チケットの詳しい購入方法なんですけども、はい、僕たちの公式 SNS で随時発信していきますので、皆さん、はい、要チェックよろしくお願いします。チケットなんですけども、先着順になってますので、皆さんご安心にご購入お願いします。お願いします。そしてそして、はい、ここでフォーエイトカーニバルの意気込みを聞いていきたいと思います。はい、それでは、はい、エンティ、はい、やっぱ曲が多分増えると思うので、はい、ちょっと今回はね、レベルアップしていきたいと思ってます。ダンスとかね、いっぱい練習していきたいなと思ってるんで、はい、それに備えて、はい、楽しみにしてください。はい、まあ、僕と MC のダンスの期待です。はい、というわけで、若葉君の意気込みのほどは、はい、もう今年を締めくくライブですよ。確かに、あんな曲や、あの曲、あの曲までっていう感じでバンバンライブ盛り上げていくので、皆さん絶対チェックしてください。お願いします。それではポエトカーニバルお待ちしております。待ってるよ。